津谷川は、岐阜県養老群養老町と海津市を流れる、木曽川水系の河川。伊比川に交流する一級河川である。岐阜県養老群養老町の養老山付近が、水源。水源の一つ滝谷には、養老高子伝説で有名な養老の滝がある。滝谷は、扇状地に入り枯れ谷となっている。この扇状地の先端部の有水帯で、流れが現れ、ここから津屋川となる。 津谷川は、養老山地の複合洗浄地の先端に沿って、養老山地から流れ出るいくつかの流れを合流しながら、南西に流れる。海津市に入ると、川幅が広がる。53川と合流した後は、伊比川と並行して流れ、海津市南老町、山崎付近で伊比川と合流する。その合流部の少し北側に、津屋川水門が設置されていて、さらに、すぐ北側に、 岐阜県道8号津島南農線の福岡大橋がかかる。海津市南農町、津谷あたりの堤防には、おおよそ3キロメートルにわたり悲岸花の群生地が見られる。養老山地から流れ出る小倉谷は完全なる天井側で、津谷側の上を一旦立体交差した後に津谷側に合流する。また、小倉谷は養老鉄道養老線の上も通過している。 津谷川水系清水池ハリ予生息地海津市南老町大和津やあ津谷あ清水には養老山地からの湧水による清水池があり細い水路で津谷川につながる津谷川水系清水池ハリ予生息地は2012年9月19日付で国の天然記念物に指定されたありがとうございます